皆さんこんにちは、エフェボーチャンネルです。いつもエフェボーへの投稿閲覧誠にありがとうございます。今回のボードは京都市37歳キリさんからの新規初投稿大型ボードでございます。好きなエフェクターメーカーはフリーザトーンということなんですが、実際のボードでもこう左の真ん中にありますフリーザトーンの、フライトタイム、それから全体を這わせているこのケーブルがですね、フリーザトーン製のソルダレス、パッチケーブルになっております。で、全体を制御しているのがプロビデンスのペック2ということで、まあ、これもいつかねフリーザトーン製のアーク3などに変わるんでしょうかということで、超大型久々のボードですけども、スイッチャーボードの特徴で、やはりこのボードでも右上にですねジャンクションボックスが据えられていますし、それからやはり一番大きい特徴はこのソルダレスケーブルを結束バンドで綺麗にまとめられてるんですよね、要所要所 で。これは大きいポイントですので、ぜひともスイッチャーボードだけでなく直列ボードでも、配線を綺麗にこう束ねると、結束バンドで束ねると非常にこう綺麗に見えますし、小スペース感も測れますので、ぜひこのボードを参考になさってみてください。それでは、本日も音楽のある素晴らしい一日をお過ごしください。ありがとうございました。